こんにちは、シャチパンです。今回はミラーレスカメラについて解説していきます。最近ではスマホのカメラに押されてきているミラーレスカメラ。今回はエントリーモデルの比較ということで、カメラの基本動作やスマホとの違いについても分かる作りにしてきました。カメラ興味あるけど難しくて全然わからないなって方もぜひ参考にしていただけると嬉しいです。それではやっていきましょう。具体的な話をする前にミラーレス一眼カメラの現状について簡単に触れておきます。ミラーレス一眼カメラが初めて世に誕生したのは2008年パナソニックからでした。それまではライトユーザーはコンパクトデジカメ、いわゆるコンデジ、より本格的なカメラは一眼レフカメラと住み分けがされていました。ミラーレス一眼はその名の通り一眼レフカメラから反射ミラーなどの光学構造を取り除いた構造で、それまで弱点であった大きさや重量を改善しました。その後多くのメーカーが参入しましたが、中でもソニーの力の入れようは凄まじく、一眼レフにいち早く見切りをつけ、早い段階でミラーレスカメラ開発に絞りました。現在ではその方針が功を奏し、それまで本格的なカメラといえばキヤノン、ニコンのシェアが高かった中、ソニーもその中に食い込んでいます。ミラーレス一眼カメラは初めこそ一眼レフに及ばない点も多かったですが、現在では多くが改善され、時代の流れも後押しし、一眼レフはミラーレス一眼に取って代わられています。一方、この期間進化していたのはミラーレス一眼だけではなく、スマホのカメラも大きく進化しました。その進化は目覚ましく、すでにコンデジの市場はスマホに取って代わられ、そして今ミラーレス一眼市場にも食い込みつつあります。スマホのカメラは複眼化が進み、画像の背景ぼかしや明暗表現など信号処理で次々と改良してきました。作られたものとはいえ、その完成度は高く、スマホの画面サイズであればミラーレス一眼と見分けがつかない方も多いでしょう。このような差がありますが、スマホカメラとデジタル一眼カメラについてどう使い分けるかという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、ここぞという時だけデジタル一眼で、それ以外はスマホって方が5割、スマホの画質で十分でデジタル一眼は特に欲しいと思わないという方が4割、普段からデジタル一眼で撮影したいという方は1割という結果でした。半数近くの方がスマホで十分と考えており、いかにスマホのカメラの性能が高くなったかが伺えます。皆さんの中にはここまで見てきて、もうスマホで十分なんじゃと思われている方もいらっしゃるでしょう。ここからはスマホのカメラと少し比較してみましょう。スマホのカメラの最大の特徴はその手軽さです。どんな状況で写真を撮ったとしても、いい感じにスマホが加工してくれ、誰でも綺麗な写真が撮れます。それからアプリとの連携も強く、撮った写真や動画を友達に送ったり、インスタに上げたりすることも簡単にできます。一方、ミラーレス一眼カメラはスマホに比べだいぶ大型でかさばりますが、その分スマホでの撮影よりも暗部の表現やズーム性能に優れます。また細部のディティールもしっかり撮影でき、例えばスマホでは難しい髪の毛一本一本も綺麗に描写しますので、大画面に表示する場合やプリントした場合は差が大きいでしょう。それから明るい場所で液晶モニターが反射して見えにくいような場面でもファインダーがあれば影響を受けない点も利点です。他には自分で撮るという達成感を味わうことができるのも特徴です。ファインダーを除いてその景色の一部を切り取るという体験ができるのはスマホでは味わえない領域です。そのため一枚一枚の写真に思い入れが強くなるのもミラーレス一眼と言われています。この
思い入れという部分をもう少し掘り下げて解説します。スマホはいい感じに綺麗に加工してくれますが、ミラーレス一眼はユーザー側に自由度を持たせています。今回は基本の3つのパラメータについて簡単に解説します。それはシャッター速度、絞り、ISO感度です。とりあえずこの3つを押さえておけばカメラの動きがだいたい把握できるのでおすすめです。カメラはセンサーにあるフォトダイオードが光を取り入れ、電気信号に変換しています。シャッター速度とはこのフォトダイオードが光を蓄える時間です。シャッター速度が遅くなればなるほどたくさん光を取り入れられますが、速い動きの被写体の場合、その期間ずっと被写体を映し続けているのでボケやすくなります。そのため速い被写体の場合はシャッター速度を速くして撮影する必要があります。逆にあえてシャッター速度を遅くすることで一風変わった写真を撮ることもできます。例えば滝に流れる水を絹のような質感で見せたり、花火の軌跡を写すことができたりと、表現は自由自在です。絞りも同じく光量を調整するものですが、シャッターとはやり方が異なり、こちらは光が通る穴の大きさを変えています。絞りはこのように何枚も重なった羽で穴の大きさを制御し、穴が大きければ明るく、小さければ暗くなります。背景をボケさせるには重要なパラメータで、絞りを開くことでボケやすい映像を撮ることができます。遠くを見るときに目を細めると、ボケていたものが見えやすくなることを経験したことはありませんか？あれと同じ原理です。ISO感度は映像信号を増幅させるものです。暗い映像が明るくなります。映像信号だけではなく、ノイズも一緒に増幅させてしまうので、明るさを得たい場合、真っ先にこれで調整することはお勧めしません。シャッターと絞りを決めた後で調整すると良いでしょう。さて、これら3つのパラメータを一度に全部調整することはなかなか難しいです。そのため、ミラーレスカメラはいくつかモードが用意されています。もちろん全部のパラメータをオート設定で撮るモードもありますが、せっかくですから何か一つ自分で設定してみても良いでしょう。メーカーによって名称は違いますが、例えば動きの速い被写体を撮影したい場合は、シャッター速度のみマニュアルで設定して、あとはお任せする S モード。背景をぼかして撮りたい場合は、絞りのみマニュアルで設定する A モード。夜景の場合は全部マニュアルで調整しても良いかもしれません。あとはファインダーを除き、そこに広がる空間を確認しながらボタンを押すだけで、あなただけの写真の出来上がりです。作品名、ラーメンつけ麺僕そうめんなんてどうかな。なお、ミラーレス一眼カメラは価格もピンキリで、上のモデルとなると50万以上、エントリーモデルも10万円近くします。そんな中、現時点でミラーレス一眼を購入するとしたら、予算はいくらまでとなりますかという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、10万から15万円で7割を占めました。もちろん上に行けば行くほど良いモデルとなるのはそうですが、価格を考えると少し手を出しづらい価格帯です。今回はこの15万円くらいまでのエントリーモデルに絞って解説していきたいと思います。それでは早速大手4社、ソニー、キヤノン、ニコン、富士フィルムの比較をしていきましょう。なお、事前に現時点でミラーレス一眼を購入するとしたら、どこのメーカーのものを買いますかという題材でアンケートを取ったところ、結果はこのようになり、ソニーが最も人気があり、次いでキヤノン、ニコンという順でした。勢いのあるソニーにキヤノン、
ニコンが巻き返しを図っている構図でしょうか。僅差でしたが、今回はアンケート上位4メーカーについて取り上げることにします。さて、話を戻して各社の特徴を解説していきます。まずは該当モデル数、センサー、価格です。価格はレンズ込みで15万円前後までのものを選択しています。ソニーの該当モデルはご覧の2モデルです。このうち ZV-E10 は Vlog 用のカメラです。動画に力を入れていますが、静止画も撮影でき、価格も安く、コスパという点で人気な商品です。ただし、動画に重きを置いているので、ファインダーと内蔵フラッシュがないことには注意が必要です。なお、背面液晶は α6000 がチルト式、ZV-E10 がバリアングル式です。どちらが良いかは好みによりますが、自撮りをする場合はバリアングルの方が使いやすいという方が多いです。センサーは APS-C サイズです。センサーサイズについて簡単に解説しますと、今回ご紹介するカメラのセンサーサイズは APS-C サイズとフルサイズというものがあります。大きく異なる点がいくつかあります。まず、画角が違います。APS-C の方がズームしたような画像となっています。被写体はレンズを通し、映像が円形となります。この映像をセンサーが受けています。フルサイズの方がセンサーが大きいので、同じ条件で映したとしても、フルサイズは広角で映り、APS-C の方がズームしたような映像、つまりは画角が狭くなるというわけです。ボケは同じ画角で撮影した際、フルサイズの方が強くボケが出ます。APS-C と同じ画角に合わせることで、レンズの焦点距離が長くなるからです。暗所での性能はセンサーが大きい分、フルサイズに分があります。光を多く取り込むことができるからです。反面、フルサイズは大きく、そして重いです。ボディだけでなく、レンズも大きくなりがちなので、機動性は悪くなるでしょう。ただし、レンズに関しては、大は小を兼ねます。富士フィルム以外の上位モデルは、軒並みフルサイズなこともあり、いずれフルサイズにステップアップするのであれば、APS-C モデルにフルサイズ用レンズを組み合わせて使うことで、レンズを使い回すことができます。それから価格も高くなり、基本はボディだけで20万円からでしょう。キヤノンだけがフルサイズで20万を切るモデルを展開しています。キヤノンのラインナップはご覧の3モデルです。この中でも EOS RP はフルサイズのセンサーを搭載しており、それが他社にはない価格で販売されています。4年前のモデルなので、最近のモデルと比較すると見劣りする部分もありますが、この価格帯でフルサイズ用のレンズ能力を体験できるのは魅力的でしょう。背面液晶はすべてバリアングル式となります。ニコンのラインナップも3つです。ZFC は Z50 とほとんど性能自体は変わりませんが、Z50 とともにマグネシウム合金を使用しており、堅牢性が高く、見た目もレトロチックでデザインにこだわっています。反面、その分重たくなってしまったせいか、フラッシュが外付けであることとグリップがないところは好みが分かれそうです。Z30 はソニーの後発になりますが、Vlog 用のカメラです。こちらもソニー同様、ファインダーと内蔵フラッシュはありませんが、静止画は撮れる仕様です。背面液晶は Z50 はチルト式、その他はバリアングル式となります。富士フィルムは1モデルのみ該当です。前はもう少し豊富だったのですが、半導体不足が要因か、いくつかのモデルが終売となりました。背面液晶はバリアングル式です。続いて重さです。カメラボディのみの重さを
買いモデル順に記しています。Vlog 用のカメラを青、フルサイズのカメラを緑で記しています。こうして比較してみると、ボディはソニー、キヤノンが優秀でしょうか。次にオートフォーカスです。ハイブリッド AF とデュアルピクセル AF があります。ハイブリッド AF はソニー、ニコン、富士フィルムが採用しています。これは増面位操作 AF とコントラスト AF の合わせ技です。増面位操作は2つの画素を例えば半分ずつマスクし、この左右対称の画素の値がピントずれ量を計算し、レンズを動かしてフォーカスを合わせる方式です。これら対となるマスク画素が何百とセンサー上に配置されています。メリットとしてはスピードが速く動きに強いことです。一方デメリットとしては画質劣化を伴うことです。マスク画素からは当然映像データを得ることができないので、この画素は周辺画素からの情報で保管する必要があります。これを嫌い、最近までパナソニックはこの方式を取ってきませんでした。それからマスク画素は画質劣化を伴うのであまり多くすることができず、精度がコントラスト AF と比べると劣り、暗部にも弱いです。また横線の検出もできないことが多いです。これはセンサーがラインごとにしか読み出すことができないので、スピードを出すためにマスク画素が横に配置されることが多いからです。被写体が水平の線だった場合、ボケると縦方向に広がりますので、カメラを少し傾けて AF を撮ると良いでしょう。コントラスト AF は単純な AF でレンズの位置を変え、ピントの合う位置を探します。レンズが行ったり来たりするので時間がかかり、動画には向きませんが、多くの画素を見ることができるので精度も高く、暗部にも強いです。組み合わせて弱点を補っています。一方、キヤノンのデュアルピクセルは増面位操作と原理は同じですが、全画素が分割されており、片方が映像用、片方が AF 用の画素として動きます。つまり増面位操作 AF の特徴はそのままに、画質の劣化もなく AF 用に使える画素も多いです。暗部も AF 用の画素がこれだけありますから、隣接する画素の値を加算すればクリアできるでしょう。なお現時点では増面位操作 AF と同じくスピードを優先すると横線の検出は難しいですが、ちょっと前に画素2分割から4分割とするパテントが出ていることから、縦方向そして斜め方向でさえもスピーディーに効く AF が登場する可能性があります。かなり処理が重いと思われるので、実装されたとしても最上位モデルでエントリーモデルまで降りてくることはまずないでしょうが、これが実現した場合、他社は太刀打ちできないかもしれませんね。続いて手ブレ補正です。上位モデルの手ブレ補正はセンサーをシフトすることで5軸方向のブレに対応する方式が多いです。2軸補正が内蔵されたレンズもあり、ボディと組み合わせて使うこともできます。比較してみると、エントリーモデルではコストもかかりますし、ボディは補正なしのものが多い中、富士フィルムが対応しており優秀です。次に連写と動画です。連写は1秒間に撮影できる映像のコマ数で、動きの速い被写体に有効です。動画は 4K 撮影時のフレームレートを記しており、動画の滑らかさに影響します。キヤノンは3モデルとも共に違いますが、一番新しい R10 というモデルは15コマと優秀で、フルサイズのモデルとニコンは少なめです。4K 動画ではキヤノンの一部のモデルを除いて、エントリーモデルであっても各社 30p にしっかり対応してきています。続いて口コミです。各社画質に関しては好意的な意見が多く、
エントリーモデルだからといって不満が多いなんてことはありませんでした。反面、バッテリーに関しては複数持ちの方が多く、1個では心もとないという意見が各社多かったです。ソニーは AF 性能が好評でした。また Vlog 用カメラですが、価格が10万を切るものがあり人気でした。それからレンズも純正品に加え、シグマ、タムロンなどのサードパーティー製の安価レンズも充実しており、嬉しいという意見がありました。悪かった意見としては、4K30p 撮影時は画面がクロップされ画角が狭くなるという声がありました。処理速度の問題で 24p に設定することで回避することができます。それから α6400 だけですが、動画撮影時は瞳 AF が効かない仕様が残念という意見がありました。もう4年前のカメラなので、ここらは仕方ない部分もあります。続いてキヤノンです。こちらも AF 性能が好評でした。それから R10 だけの搭載ですが、背面のマルチコントローラーが使いやすいという意見がありました。8方向キーで様々な機能を割り当てることができます。またこの価格帯では唯一フルサイズのカメラがあるということで、コスパが良いという声がありました。悪かった意見としては、レンズが高いのが残念という声がありました。実はサードパーティーのレンズ選択肢がほぼありません。キヤノンは数年前にレンズとの接合部であるマウントを EF マウントから RF マウントに変えましたが、現状サードパーティー製のレンズを基本的に認めていないからです。これにはいろいろな憶測情報が飛び交っていますが、噂レベルでは水面下では進んでいるという情報もあるようなので、今後どうなるか要注目です。なお、マウント変換アダプターを使えば EF マウントレンズを使うことはできます。それからフルサイズ用のレンズは多くありますが、 APS-C 用レンズはほぼなく、フルサイズレンズ運用となることが多いです。人によっては気になるかもしれません。次にニコンです。デザインが良いという声がありました。金属を使用した堅牢なボディにも定評があります。それから他社にもありますが、 Vlog 用のカメラ含めて 4K30p 撮影時にも画面がクロップされないのが良いと好評でした。悪かった意見としては、 ZFC モデルでグリップがないことで手が疲れるという声がありました。もし必要であれば外付けのグリップは発売されておりますので、検討してみても良いでしょう。それからキヤノン同様、フルサイズ用レンズが多く APS-C 用のレンズラインナップは少ないです。なおキヤノン同様、数年前に F マウントから大口径の Z マウントに刷新しましたが、サードパーティー製のレンズには割と積極的な姿勢です。続いて富士フィルムです。味のある色表現が好評でした。フィルムカメラの映るんですの時代から培ったかは分かりませんが、色再現には多くのノウハウがあるようです。例えばセンサー表面にあるカラーフィルター配列を一般的なベイヤー配列から独自配列にするなど、並々ならぬこだわりを持っており、なかなか興味深いです。色合いは確かに他社とは一風違ったものに仕上がっているようです。それからこの価格帯では珍しくボディに手ブレ機能を持っているのも好評でした。他にはフィルムシミュレーションが良いという声がありました。撮影意図に合わせてフィルムを取り替えるように発色やコントラストを変化させることができる機能です。悪かった意見としては、販路が微妙なのか目にする機会が少ないという声がありました。お店にも置いていないことが多い印象です。それから他社とは違い、上位モデルとエントリーモデルでマウントが異なるので、レンズの使い回しができないです。逆に言うと
APS-C 用に最適化されているという見方もできるかもしれません。最後に満足度です。これは現モデルの5点満点の満足度平均点数です。各社非常に高い満足度で、どのメーカーのものを購入しても満足できると思われる中、ニコン、富士フィルムの満足度が高かったです。目立った酷評がなかったことが点数につながっているように感じました。一方、キヤノンは単体性能では良いものの、レンズの今後の展開で少しマイナスに。ソニーはこの価格帯のモデル設計が少し古いこともあり、性能面で少しマイナスに働いてしまったように感じました。参考にしてみてください。さて、まだご紹介できていない項目はあるのですが、各社のエントリーモデルの特徴をざっと比較してみました。今回ご紹介した内容を踏まえ、量販店などで最終確認をしてみてください。また、本機をお持ちの方でご意見や使用感などもしございましたら、ぜひコメント欄にいただければなと思います。さて、今回の動画はこれで終わりです。いやー、カメラいろいろ複雑で難しそうですね。ところで皆さんはシャチパンを見て何か変わったと感じませんか？実はシャチパン、マスクを新調しました。前のマスク2年以上使い続けて、もうセロテープで補強したいとボロボロだったんで、今後は心機一転頑張っていきたいと思います。あ、そうだ、このマスク視聴者さんの中で欲しい人にプレゼント。そんなボロボロなの誰もいらないよ。早く捨てな。うんだよね。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。また見てくださいね。また見てね。